品川ホットインフォメーション。ゴミと資源の分別、結構手間がかかりますよね。でもこれってとっても大切なことなんです。ゴミだと思って出したものの中には新たに生まれ変わる貴重な資源が。そう、再生できるものをゴミとして出してしまうなんてもったいないですよ。品川区八潮にある JR 東日本東京資源循環センターに、資源の日に回収されたプラスチック製容器包装が集められます。ここで選別や圧縮、梱包の中間処理が行われ、再生処理工場で新たな姿に生まれ変わります。このプラスチック製品の原料は加熱して溶かされ再び製品化する材料リサイクルと、元の化学原料にまで戻すケミカルリサイクルという手法で利用されています。プラスチック製容器包装を出す際の注意点。一番最初に注意していただきたいことはプラマークですね。プラマークのついたものを必ず捨てていただきたいと。次にですね、お願いしたいことは食品の入っているトレーですね、注いで食材などが残っていないように出していただきたい。特に注意していただきたいことは、カミソリやライター、電池とか注射器など危険物は入れないでいただきたい。おもちゃやバケツなどのプラスチック製品は入れないでいただきたい。そのように思います。限りある資源を大切にするため、一人一人ができる気遣い、それがゴミと資源の分別なんです。その他、ゴミと資源の分別に関する詳しいお問い合わせはこちらまで。